皆さんこんにちは、レザーワークス一点です。今回の動画は新商品というか最近ストックリストに追加した新しいお財布をご紹介していきたいと思います。こちらのエレファントのブラックを使用したラウンドジップの、ね、長財布となります。まあね、最近カスタムの中では一番人気の素材ですね。まあ、このブラックとグレーのラウンドジップの長財布は常にストックリストの方に即納品できるアイテムとしてご用意しているつもりなんですけども、少し前にね、この同じブラックで花の部位を使用したラウンドジップがあったんですけども、そちらがね売れてしまったんですよね。でストックリストに商品がなかったので新たに追加して作ったものとなります。前回の花の部位に関してはかなりねこう花の部位の特徴的な大きな脂肪、横向きにね深く入った脂肪と、あと少しここにね両サイドに縦に入った脂肪が特徴的な部位だったんですけども、どちらかというとねそれが象の中では特別な部位で、一般的な象のイメージというとこちらのイメージが近いかなと思います。まあワイルドな、よりワイルドな部分を使用したいということであれば鼻のところもありだと思うし、今回はですね少しこうワイルドさのある象側の中では少しね上品めな仕上がりをねイメージして作った部位となります。まあ、どうしてもオーダーメイドの方がねほとんどなんですけども、オーダーメイドの場合ねその時のオーダーの入っている量によって納期がね異なるんですよね。で今だとバッグがねフルオーダーのバッグが3個入っているので、こういうお財布とか小物の納期がね自動的に後ろにずれ込んでしまうので、少しお時間をいただく形になってしまいます。そんな時に、ストックリストに即納品できるアイテムがあるとねそちらの方がいいなっていう方もいらっしゃいますので、できるだけこの、ラウンドジップの、エレファントのブラックとグレーっていうのは用意しているようにしている意識しているんですけども、個人的にもとてもおすすめであり好みの素材となります。まあね最近エレファントの革をご紹介した動画の中でもお伝えしたんですけども、価格がねとにかく上がっています。まあ、これはエレファントに限らずなんですけども、特にエレファントとカバーは上がってますね。で、まあ、うちの場合ですねお財布1面分だけを作るためにその小さい革を仕入れるってなったらすごくねコストがかかってしまうんですけども、うちの場合ねたくさん作りますので、ある程度大きな素材としてエレファントを仕入れるようにしています。なのでその大きな革からねいくつも作品を作ることができるので、今のところですねこの1個あたりの単価としてお財布のエレファントカスタムの価格っていうのは値上げはしていません。今在庫であるグレーと黒に関しては仕入れる金額自体は値上げされていますけども、販売価格としては今までと同じ金額でやっていきたいなと思っていますので、まあ、この辺はね今後また変わってくるかもしれないので、とりあえず今ある在庫の中は同じ金額でやっていきたいなという感じですかね。はい、それでは、手元でねこの財布詳しく見ていただきたいと思いますので、カメラのアングルを切り替えます。はい、それでは、早速手元で見ていただきます。アウターの表情はこんな感じとなります。ブラックのマット仕上げ、大きなね脂肪が特徴的な部位を使用しました。どうですか、すごくワイルドな表情なんですけども、まあね、遠目で見るとねそんなにこうハードすぎない、ワイルドすぎない表情の部位かなと個人的には感じます。アウターのファスナーがですねエクセラのアンティークシルバーというファスナーを使用しました。通常のシルバーよりもですねこう黒みがかったシルバーでキラキラしていない、色が特徴的ですね。真っ黒っていうのもあるんですけども、今回はねこっちの、黒みのあるシルバーというこのエクセラのダブルを使用しました。はい、インナーはねこんな感じで、ブラックの牛革の、隠し帽、エンボスレザーですね、こんな感じで上品で高級感もあるんですけども可愛らしい、表情も特徴の牛革ですね。傷がつきにくかったり汚れにくかったりとかね、高級素材、ビジネス用のアイテムだったりとかそういうのにもねよく使われる牛革となります。
カード入れが両側4段ずつなので計8ポケット、それからここのフリースペースですね、カードをまとめて入れたりとかで、両側にお札だったりとかカードを入れられる大きなフリースペース、それから真ん中が小銭入れ、はい、こんな感じですね。インナーのこちらの小銭入れのファスナーも同じくエクセラのアンティークシルバーのブラックを使用しています。はい、とてもね、金属の密度が高いファスナーで、まあ、YKK の中では最高級のファスナーとなります。ちなみにですね、ストックリストにもう一つ載せていますグレーの方を一緒にご紹介したいと思います。はい、こちらがグレーのエレファントですね。こちらに比べたら大きな脂肪がねたくさんある部位というのがわかると思います。はい、でこちらはですね、エクセラのシルバーに、これはブルーですね、まあ、ブルーといってもネイビー寄りのブルーですね、明るすぎないぐらいのブルーです。はい、こちらのインナーはブラックのヌメになります。でここもね、同じくアウターと同じブルーにシルバーのエクセラですね。はい、インナー構造は両方ともスタンダードとなります。はい、こんな感じですね。まあ、エレファントの素材はこのグレーとブラック同じぐらいね、人気で、オーダーもね大体半々ぐらいかなというイメージですね。はい、ということで今回は新商品のラウンドジップの長財布エレファントカスタムのブラックのご紹介でした。またね、部位によって表情が異なりますので、気になる方いらっしゃいましたらご連絡いただければと思います。それでは今回も動画をご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録、それからいいなって思ったら高評価の方もよろしくお願いします。ありがとうございます。